どうもこんばんは、パパゲーノです。今夜も一緒に乾杯しましょうということで始めさせていただきます。今日はね、こちらを行こうかなと思います。これ日本酒です。純米吟醸東海森ポムっていうのかな、あの富津の小泉酒造さんっていうところが作ったお酒ですね。小泉酒造ってあそこかな、国道から一本入ったっていうか旧道沿いのあそこかな。あれか、あっちの方だ。そっか、あそこだ。あのでっかい駐車場があるあそこですね。なんだっけ、あそこ日本酒ソフトクリームだかなんかがあるところかな。だけどこれ買ったのは朝日の酒屋さんです。日本酒博物館だっけかな、なんかそんなのがあるんですけど、そんな名前のあの酒屋さんがあるんですよ。あの名前というか博物館になってるんですけどね。というところで、買ったというか買ってくれるよ、あげるよって言ってもらったんです。そういえばそうです、僕が買ったんではないんです。ということでね、あったんさんにもらったんですね、買ってもらったんですね。ということで開けさせていただきます。あれよいしょ。いや、もったいなくってね、なんかなかなか開けられなかったんだけど、開けないって飲んどく、置いとくのももったいないんでね、今日開けてしまったという。もう開けちゃったよ、開けちゃったよ。たぬきさんの今日はコップ、湯飲みでいこうかなっていう感じでね。皆様準備はよろしいでしょうか。乾杯、お疲れ様でした。うまいね、これすごいうまい。あのね、ちょっと独特の風味があるんですよ。このリンゴ酸、高生酸酵母を使用してるって書いてあるんですね。よくわかんないんだけど、ちょっとね、なんていうか、フルーティーな感じで美味しい。で、せっかくのお酒なんですけど、魚は大したものがありません。これ、こんな、いかにもな冷蔵庫から出してきたまんまの。それと、これは一応煮てはあるんですけどね、厚揚げときのこね。まあいいんです、これで十分なんです。今日はお酒が主人公なんで。ということでいただきます。まあ美味しいです。そしてこうやってね、これもうまいと。そしてお酒。ああ、うまいな。でね、そうそう。そういえばね、前回の動画でね、日本株暴落のシナリオについて語りましたが、そのうちの3つ目のシナリオが、なんと、実現してしまいました。本日9月27日金曜日のね、午後、自由民主党の総裁選挙、石破さんが当選しちゃいましたよ。ってことは、自動的に彼が次のね、内閣総理大臣になるということがもう確定してしまったんですね。いや、参ったな。石破さんは基本ないと思ったんですけどね。前回の動画でも言ったんだけど、市場関係者もおそらくどうもね、やっぱりね、石破新総裁の目は全くないと思ってたっぽいんですよね。というのはね、今日ね、株価が、昨日権利落ちだったんですけど、プラスでスタートしたんですよ。まあ、午前中はそれでもね、やっぱり自民党総裁選の行方を伺うって感じで、まあ、微妙な感じの伸びっぷりだったんですけど、午後ね、自民党総裁選始まりましてね、大体予想通りなんですけど、最初の投票では決着がつかずにね、その時は1位が高市さんで、2位が石破さん、小泉ジュニアはダメでしたね、3位だったけど。ということで、高市、石破のこの一騎打ちになったわけですよ。
あの決選投票になったわけですよ。ということでね、これ市場盛り上がりましてね、もう当然もう、てか僕もそうだったんだけど、これはもう次の総裁、高市さんで決まりだなと思いましてね、ああ、日本初の女性総理かとかね、そういうことも考えてね、別に僕、高市さん推しってわけでもないんですが、とにかく石破さんでなければいいという、それだけだったんですけど、でもまあ、石破さんって、だって自民党内で嫌われ者ですからね。それになんかね、どうもね、麻生太郎さんが高市さんの味方つくらしいっていう話も出てたんで、うん、だからもうこれで間違いないなって思ってたんですけどね。で、まあ市場もね、それで反応しましてね、もう午後になってね、円安ドル高がじりじり進行してって、株価も上がりまくってね、でね、日経平均も前日比903円93銭高と。で、終値が 39,829 円。あ、もう4万円直前ですよ。ということでね、もうこれ週明け4万超えて、まあこの次はもう史上最高値をね、狙っていく、伺っていくのかな、もう間違いねえな、うわはだぜとかって思ってたわけなんですよ。ところがね、ところが決選投票の結果が、まさかの石破さんの勝利ですからね。びっくりしましたよ、もう。もう市場は即反応しましたね。為替の方で円高が瞬間的に進みましたね。一気に3円ぐらい、本当に5分10分ぐらいの間に、ね、一気に3円ぐらい、あのね、円高進んじゃいましたね。びっくりしましたね。ちょうどもう5番が終わっちゃった後だったんでね、これザラバ中だったらね、強行的な振りが起こったとは思いますね、間違いなく。まあそういう時狼狽売りしちゃダメなんですが、というかでもこういう時空売りかければいいんだよな。多分自然災害じゃないから取引規制は基本かかんないと思うんですよ。だからもう銀行株とかね、そこら辺でね、ガンガン空売りかければね、よかったのかもしれないんだけど、よかったかもしれないかもしれないけど、いやでもダメですよ、もうこの現物株いっぱい持ってるから、もう週明けは間違いなく暴落だわとかってね、絶望しましたね。だからね、松井証券の方のね、あの PTS 市場ね、夜間取引の市場を見てるってもね、やっぱりね、あれですよ、あの日経225連動の投資信託、これなんていうんだ、あの証券コード1321のね、ネクストファンズ日経225連動型上場投資ってやつね、これがやっぱりね、もう2000円ほどね、下げてますね。それから先物もやっぱりね、瞬間的に一番最大で2000円ぐらい下がったんだけど、少しその後まあ落ち着いたけどね、それでもやっぱり1500円ぐらい下がってるんでね。だから週明け東京市場ね、どっちの方に近づくのかな、やっぱり先物の方かな。だからまあ最低1500円は下がりますね。1500円から2000円。ただそれだけ下がるとね、信用買いしてる人たちがね、潰れちゃうからね。あの、特に今日、5場でね、調子よく上がってったから、このまま高市新総裁、新首相がね、誕生して、株価バンバン上がるぞとかってね、日経平均新たにね、まあ、4万2000円超えて、新高値つけていくんじゃないかっていうね、目論みで、目いっぱい信用買いしてる人たちね、いるんじゃないかなって思うんですよ。もうそういう方たちね、こう絶望的な週末を迎えてるんじゃないかなって思うんですよね。本当にね、もうお気の毒としか言いようがないんだけど、というか現物で持ってたってね、嫌だよ。もう大損確定ですからね。金曜日のまだ明るいうちにね、週明けの株価暴落ってのが確定しちゃってるってさ、これ東日本大震災の時ですよ、みたいなもんですよ。ということでね、もういいや、そういう話は、もうそういう暗い話はやめましょう。厚揚げ美味しいですね。2枚で79円の厚揚げなんだけど、この三角形が2枚じゃないんですよ。このでっかい長方形が2枚で79円のね、厚揚げなんですけど、でも美味しい。まあそういえばまたちょっと話を蒸し返すようになるんだけど、高市さんの支援に回った麻生さんね、自民党で唯一派閥を解消しないでね、でなおかつ高市さんの支援っていうのを、まあこれ報道されちゃってるからほぼ間違いないんでしょう、事実だと思うんですけど、それにもかかわらず高市さんがね、総裁選に負けちゃったってことは、これ麻生さんの影響力低下っていうのは、まあ
影響力低下は免れないと言いますか、すでにもう麻生さんの影響力って衰えちゃってるってことなのかな。なんか次の総裁選、じゃあ次の総選挙か、総選挙はどうなのかな。まあ石破ショックとかってもう市場で散々言われてね、なんか今回本当にね、石破さんって総理に就任する前から全く期待されてないというね、わけのわからん状況になってますけどね。だから解散もできないんじゃないかって、そう、そういえばさっき高橋陽一さんのがね YouTube チャンネルで言ってましたけど、高橋陽一さんね、高市さんが当選の新総裁に選ばれるんじゃないかなんていう風なね予想立ててましたけどね。でなんか得票数は大体合ってたでしょとかって、基本的には合ってたんだよなんて言ってましたけどね。でも結論外しちゃったからな。いやー、まあまあまあいいや。それはで、そうそう、だから麻生さんなんですけどね、麻生さん次の総選挙はどうなんだろう。もうね、もうお年もお年ですしね、こういうふうな状況だとやっぱりいよいよ次引退なのかなとかね、今度またということで、今度予想ね、麻生さん引退という予想を立ててみました。まあ、麻生さんが引退するんじゃないかっていうのは話はね、もともとそれ以前から普通に出てましたからね。でから次後継者は誰かっていうことね、息子さん、ご長男の方が、なんだっけ、商工会議所じゃなくって、なんだっけ、なんかの、あれ、回答かなんかやったという、就任したとかって話がありましたけど、それも、まあ、後継者になるための箔付けだっていう話もありましたよね。で、その一方で、長女の方ね、外人のすごいお金持ちの方と結婚されて、なんか、で、その方が後継者になるんじゃないか説も出てたけど、どうなんでしょうね。まあでもご長男が後継者っていうのが、まあなんとなく無難な形なのかな。麻生太郎さんね、まあいろいろとなんか思うところのものはあるけど、それなりにね、こう国会というか、まあ名物的な方だったんでね、まあだからね、国会から去るのもまあ寂しいかなというかね、寂しいかなっていうか、もうっていうか、もうなんか引退を前提のように話してますけどね。でも考えてみればね、総理大臣、元首相で今でも現役政治家というか現役の国会議員やってる方って何人だと、まあもう岸田さんはまだ首相ですね、現役の首相ですね、元首相じゃないんだよな。だから菅さん、それからその前安倍晋三さん亡くなっちゃったからね、ああいう形でね。でその前が野田さん、そして菅直人さん、あとあれ、その3人だけか。あ、じゃない、違う、だから麻生さんね、このラインナップ見ると意外ですね。自民党と野党立民がね、こう均衡してますよ、こう2人で。一瞬ね、菅さんのこと忘れてたんですけどね、まあ、いやー、また嫌な思い出を思い出してしまいましたね、という。菅さん、おそらく戦後最悪の首相というかね、戦後最悪というか史上最悪クラスのね首相と言われている菅直人さんがね、まだ残っていましたね。以前言いましたし、なんかちょっと意外だみたいなコメントいただいたけど、僕は基本的には思想的には中道左派ぐらいなんですからね。本来だったらね、どちらかというと社会民主主義的な政党支持をしたいタイプなんですよ、本来は。でもね、本当にね、日本ってね、なんで残念ながらね、良質だね、中道左派的なね、政党が、未だかつて生まれたことがない。まあ、自民党がね、なぜかよくわからないんだけど、保守と言いながら、社会民主主義的な、幸福史政策、取ってましたからね。だから逆にね、そういう、なんていうのかな、健全というかね、だからドイツの SPD みたいなね、そういう風な政党がね、育たなかったんでしょうけどね。そういえばほとんど話題になってないんだけど、立民のね、新代表野田さん決まりましたね。実は野田さん元総理大臣ですからね。
なんかそういう実感がないんだけどね。やっぱ野田さんってね、でも実はすごくいい方らしいですね。ちゃんと筋を通してね、嘘はつかない誠実な方っていう風な、人柄はすごく評価が高い。でもね、あの方もね、増税したい派らしいんですよね。真面目だからなのかな。あとやっぱり前の動画でも言ったけどね、ブレーンがいないっていうのは結構大きいんだろうな。自前のブレーンがいない人って結局官僚に頼っちゃうしかないんでしょうね。知識得るためにはね。で、そうなってくると、経済関係っていうのは財務官僚が入れ知恵してくるでしょ。で、財務官僚って増税したい人たちが多いっていうか、なんで増税したのかよくわかんないんだけどさ、基本的に何が得なのかよくわからないんだけど、実はなんか増税すると財務省の中で出世できるらしいんですよね。だから財務官僚っていうのは国民の利益とか国家の利益とかそういうものは関係なしにさ、とにかくとりあえず増税とかね、税とか、喘息かよとかってね、そういう風な感じになっちゃうんですね。でもなんかね、もうこう暗い話はやめようとかってね思っているんだけどね、ついついねなっちゃうな。いや、まあでもね、週明けね、3桁万円の損失がほぼ間違いなく出るんでね、愚痴も言いたくなりますよ。でもお酒美味しい、そしてつまみも美味しい。なんか今日こういいネタができない、いい話ができないな。なんか今日楽しい話ができないな。次は楽しくね、なるべくご機嫌な話をしたいなとかって思うんですけどね、どんな内容がいいかな。まあ、このチャンネルは、ね、基本的にサブチャンネルなんで、僕の言いたい話をするというのがね、もうコンセプトなんでね、そういう話はつまらんと言われてもね、受け付けません。あ、でもね、次の動画って言ってもね、今ね、編集してないやつが一本あるんですよ。今回の自民党総裁関連があって、先に出さなきゃとかって思ってね、一本、ちょっとね、まあ、いつもの通販のやつですよ。で、あとね、それから、まあ他にもいろいろあったんだけども、あとは全部ボツなんですが、次はどんなネタにしようかなとかね。ということでね、なんだか今日はもうとにかく、まあね、ダメージが来た一日でしたよ。ということでね、動画は以上にしたいと思います。でもね、お酒はうまかった。こんな一日の最後はね、これで締めることができて、不幸中の幸いです。という感じで、皆様におかれましては、良い飲みライフをお送りくださいませ。今回もご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。